じゃあ夏といえば花火っすね。花火だね。これっすよこれ。最近流行ってるよね。流行ってますね。最近花火ね。花火下から見るか横から見るか。いや隣からだから。抜けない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 。ビビってんのビビってんの。絶対熱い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 。うわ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 早くしてくれよ。お前の番だ。お前の番だ。次お前が男見せる番じゃん。めっちゃ熱いから、マジめっちゃ熱いから。早いからみんな真似しないように。どれぐらい熱いんだろう。熱い。